ことの始まりです。姉の茜と妹の葵です。お姉ちゃん、今回は何？今回は、弓美容皮膚科クリニックさんで、先日してもらった、水光注射のことやで。注射なんて、痛そう。痛さはないから安心して大丈夫や。ほんと？ああ、説明してくから聞いてな。うい。最初に大事なことを言わな、あかん。この動画は、このチャンネルの投稿者が個人で作ってるもので、弓美容皮膚科クリニックさんから依頼があったとかではないんよ。もちろん商用でもないし、感想やおすすめをしたりしても、あくまで投稿者個人の意見なのを、理解しといてほしいのや。ご理解してくださいね。葵ちゃん、注射やけど、麻酔クリームも塗るし、先端はこんなんで、全然痛みはないから心配せんでええで。そうなら安心だけど、個人差はあるって言ったら、姉妹やけど、全然大丈夫やったで葵ちゃん。なんで、急に葵ちゃん呼び？葵ちゃんは、葵ちゃんやん。何か、気持ち悪いわね。なんでやねん。クリニックさんのホームページを、お借りして説明してくな。うい。水光注射とは、皮下強ヒアルロン酸製剤及びその他薬剤を、水光注射の機械を用いて、多数の針にて、皮膚の中に注入する治療です。ヒアルロン酸や薬剤を、直接皮膚に注入することにより、皮膚の水分量が増加し、水光肌と言われるような、潤った肌になったり、小じわ、毛穴改善、引き締め、美白、お肌の若返りなどの効果が期待できます。ヒアルロン酸注射との違い、ヒアルロン酸注射は、加強ヒアルロン酸製剤を、気になるところへ直接注入して、その部分のボリュームを補ったり、形を整えるのに使用します。一方、水光注射は、皮膚の浅いところに、広範囲に、皮下強ヒアルロン酸製剤、柔らかいヒアルロン酸を注入することで、張りや透明感を出すことが可能です。仕上がりは、全体的に自然でもっちりとした透明感のある肌となります。注入する薬剤は、この4つから選べるで、一番下の ACRS は肌再生医療やから、今回は、この3つを説明すんで。水光ヒアルロン酸、保水効果があり、肌に潤い、ハリツヤ効果を与えます。水光注射の基本はヒアルロン酸です。ヒアルロン酸以外のアルジルリン、トラネキサム酸、ビタミン C にもヒアルロン酸は含まれます。アルジルリン、植物性ボトックス。アルジルリンは、塗るボトックスで有名な成分です。アセチルコリンの放出を抑制し、表情筋の収縮を減少させることによって、表情じわを軽減します。ボトックスのような働きをしますがマイルドなので、表情が作れなくなるというリスクはありません。毛穴縮小、小じわ軽減、引き締め、汗や皮脂の抑制に効果的です。トラネキサム酸、ビタミン C、美白内服薬として飲むこともできる成分で、どちらも美白効果があると実証されています。水光注射では、塗るよりも、さらに、しっかり皮膚に入れることが可能です。注入する薬剤によって、効果が違ってて、水光ヒアルロン酸は、潤い、張りツヤ。アルジルリン、植物性ボトックスは、シワ、毛穴、引き締め。トラネキサム酸、ビタミン C は、美白。治療の流れは、こんな感じやで。さて、お値段はこちら。アプリやウェブで予約するとき、麻酔枠を忘れんようにしてな。ちなみに、うちがしてもらったのは、アルジルリン、植物性ボトックス、もう潤いを感じてるし、看護師さんが1ヶ月ぐらいしたら、さらに効果が実感できると言うてたので、楽しみや。かなりすごそうね。マジですごいで、葵ちゃん。説明、ご苦労様。あら。では、またお会いしましょう。さよなら。ほなな。